かどんなとこ行ったりとかっていうのはあります？ご飯とかお出かけの、ご飯だったらご飯、ご飯も行くしね、行きますし、まあそうですね。え、食事に何かこだわりとかあったりするんですか？食事は、まあ、特にこだわりないですね、まあ、バランスよく食べるぐらいですかね。でもなんか意識することなく自然にできてる感じ。何がですか？何がですか？食事の管理だったり、食事の管理、うん、あ、まあそうですね、もう感覚、ね、フィーリングですね。今日難しいかもしれないです、これ今日難しいかも、いろんな話できてるんだ。消食ですか？いや、食べる方だと思います。結構食べます。一回、まさくんとご飯行った時のとこがめちゃめちゃ多くて、うん、量が、やばかったっすね。そう、藤田真由志のこう応援してくれてるお店でチャム、チャムさんっていうところなんですけど、はい、普通盛りで頼んだんですよ、俺らは、うんうんうん、3? あれ何杯？3杯ぐらい、3人分ぐらい、3人前分ぐらい盛られてって言ったらあれですけど盛ってくれて、はい、もう絶対食えないよ、本当に食えない。チャーハン全部食いましたもんね。へー、フードファイトしたっす。すごい。あのイベントで私、あの中島選手と川島選手とトークショーやったんですけど、はい、その時に中島選手が円のレガースが小さいから、小さすぎるからなんか注目してみてっていうことを教えてくれたんです、はい、え、どれくらい？もうなんかこんぐらいですかね。え、本当にそんな小さいんですか？こんぐらいの小ささす。そういうのあるんですね。本当に相当小さいです。え、それは何かこだわりで？いや、なんか使ってたスネアちょっと大きめだったんで、うん、まあ、ちょっとあの、まじま、邪魔って言い方は良くないですけど、ちょっと小さいのしようと思ってアマゾンで小さいの頼んだら , 笑っちゃうぐらい小さくて、マジこんぐらいだよね。マジこんぐらい笑っちゃうぐらい小さくて、多分こんぐらい、本当にそんぐらいで、これ大丈夫かなと思ったけど、うん、一応スネアの形はしてたんで、うん、まあいいかと思って。こんぐらいしか覆われてないってことでしょ？それ守れてなくないですか？いや、守れるんですよ。でも最近流行ってんですよ。海外とかでもたまにいるんですよ、はい、こんなもん、本当にこんぐらいのスネアでして、もういらないみたいな感じなくらい。何、邪魔なの？あれなんで邪魔っすね。あー、邪魔に感じるんだ。お、動きにくい、うん、なんか、いや、なんか足重くなっちゃうスネアって大きいと。おー、へー、まあ、感覚的なとこっすやっぱフィーリング、うん、最終的には今日全部フィーリングだもん。フィーリングなんですよ、大体フィーリング、結局は何事もフィーリングなんですよ。まあなんか、なんかそんな感じですね。前の選手ってフィーリングなんですね。まあそうかもしれないですね。そうです、フィーリング、まあレンみたいな、やっぱこうテクニシャンは特にフィーリングだと思います。フィーリング。でさっきあのオフで、まあね、やっぱ師匠と仲が、香崎選手と仲がいいってことで伺ったんですけど、うん、多分ずっと一緒にいるわけじゃないじゃないですか。そうですね、はい、一緒にいないときはどんな風に過ごしてるんですか？日が暮れる前の話ね。いや、誰も言ってないです。誰も言ってないです、日が暮れる。いや、なんだろうな、まあ圭吾くんと風くんとかと、それこそ温泉行ったり、行ってるね、ご飯行ったり、そうですね、この間とかは映画行ったり、おあと、なんだろうな、まあ、翔馬とか神田とかとも会えますし、あ、本当にいっぱい、あ、結構いろんな人と会いますね。引っ張りだこなんですよね。人気なんで、あの男の子にもありがたいです。男女問わず、男女問わず人気、チーム内からも人気。年齢近いと島部とかと一緒にプール行ったりとか、プール泳ぎに行ったり、スティップネス、そうです、スティップネス行ったり、ご飯行ったりとか、まあいろんな人と仲良くさし、あの、してもらってます。すごい、え、広いね、うん、結構広いです。浅く広く、深く広く。いや、わかんない、浅く広くしてる。いや、俺は結構深いつもりなんですけど、あ、深く広くか。でも浅倉なんで浅いって言われちゃうっす、やっぱり。こういうところもあるんですよ、お茶目な、こういう一面もあるんです。かなす、ちょっと待ってた部分ありました。待ってた、あった、待ってました。フィーリングあってる、フィーリングあってる、フィーリングあってる。会ってきました。やった、声出しますか？声の調子おかしい、声の調子おかしい、フィーリング悪いですよ。フィーリング声のフィーリングだけ悪い。俺結構アニメとか好きなんで、おアニメ見たり、うんうんうん、まあ、読書したり、なんだろうな、まあ、自炊とかもしたり。最近作ったメニューは？
最近作ったメニューはあの納豆オムレツっていう、あのこれ俺のおばあちゃんが最初多分作ってくれたやつで、うんうん、めちゃめちゃうまいんですけど、うん、それをあの教えてもらって、あの自分で作るようになったんで、うんうんうん、しっかり食べてほしいです、みんなにも。あ、え、そういうのをインスタライブとか、いや、そういうのに載せてないですやってほしいですよね、こういう、うん、ね、気になる。だって今絶対納豆オムレツ、私的に想像したのは2パターンあって、そのオムレツの中に納豆一緒に入ってるパターンと、オムレツの上に納豆をかけてるバージョンがあって、あ、中に入ってる、中に入ってるバージョン、そうす、めちゃめちゃうまいです、これ。あ、気になる。だそういうのスタジアムでさ、うん、販売したいね。あー、なるほど。今ね、コラボをやってますよね、あの選手とのコラボメニューがスタジアムグルメで売ってるんですけど、たこ焼き買ってください、お願いします。またあるの、あれ。確かホームゲームはずっとある。あ、もうこれからずっとですか。はい、横浜、そうなんだ。そう、横浜 FC 戦からスタートしてっていうことで私は聞いています。じゃあ小川商店の、はい、あのちょっとステーキ、ステーキじゃない、お肉買ってくださいはい、じゃあめちゃめちゃ美味しいです、たこ焼きも。たこカフェのコラボで、たこ焼きうまいって言ってたわ、誰か、うん、めちゃめちゃうまいです。あの、ごま油と塩とネギなんですけど、はい、なかなかやっぱあんま見ないじゃないですか、そのコラボでこの味、うんうん、結構美味しいです。食べてみてください。そう、気になるんですよ、須藤監督のね、コラボとかもあったりとか。あ、そうなんだ。そう、いっぱいあるんで、全制覇目指して。私はちなみに、あの新井選手のコラボの、あ、ジュースね、はい、ベリーを飲みました。はい、じゃあもう、っぽい、たこ焼きもお願いします。たこ焼き、じゃあ次食べます気にはなってたんですよ。いや、本当に美味しかったんで。じゃあ今度タコパするか。タコパしましょう、カズと3人で。あ、ちょっと危ないな デンジャラスたこ焼きパーティー危ないな、その3人。気になるちょっと GoPro 回しといてください。はい、今度回しとくんですよ、最後。はい、はい、じゃあ、 もう最後に今期の目標とサポーターの皆さん一言、カメラ目線でお願いします。今期ちょっとまだ点取れてないんで、結構ポストとか多いんで、しっかり点決めれるようにと、そうですね、あの自分のグッズとか持ってくれてる人すごい嬉しいんで、これからもお願いします、頑張ります。はい、ありがとうございます。これ以上増えるこれ以上増えたらもう増えますね、全部朝倉レイン360度